アロハー。皆さんこんばんは。アロハー。お元気ですか？明けましておめでとうございます。さあ、2025年スタートしましたけれども、皆さんいかがお過ごしでしたでしょうか？年末年始少しゆっくりされましたか？なんだかね、結構風邪が流行ってて、風邪だったりね、インフルエンザだったりね、大変ですよね。意外と私の周りの方もね、体調崩してるっていう方が年末多かったですね。お正月も寝てますとかいう方もいてね、皆さん大丈夫でしたでしょうか？私はこの通り元気です。さあ皆さん、早速ありがとうございます。ともえさん、アロハーもさん、そしてお母さん、こんばんは。明けましておめでとうございます。2025年も素敵な一年になりますように。本当ですね。はい、太陽水曜さん、明けましておめでとうございます。皆さんご挨拶、和子さんもいらっしゃってありがとうございます。おめでとうございます。はい、皆さんご挨拶、もうさんありがとうございます。やすこさん、明けましておめでとうございます。本年もよろしくお願いします。白井さんもいらっしゃいました。ありがとうございます。おめでとうございます。2キロ増えました。お正月何か美味しいもの食べたんですか？いっぱい。いや私ちょっと今ちょうどねタイミングよく体重計の電池が切れててお正月の体重まだ測ってません。昨日入れたんですけどまだ乗ってないですね。ちょっと絶対に食べて夜いっぱい食べた後に乗ると絶対に増えてるに決まっててショックじゃないですか。だから朝とかねそういう時がいいかもしれない。はい、ティラコさん明けましておめでとうございます。嬉しいです。和子さんも元気よかった。はい。ともさん、明けましておめでとうございます。レイレイさんもおめでとうございます。皆さんいらっしゃって嬉しい。ね、先月ね、もう12月告知して今日やるよということでもう決めてですね、もう今年はやっていこうと思っていますので、月に1回、できれば月に1回、ちょっとねお休みする月もあるかもしれませんけれども、今年も YouTube ライブは続けていきたいと思いますので、ぜひ皆さん、楽しんでいただけたら嬉しいと思っています。ふみちゃんだ。今年は会えたらいいな。本当ですね。長野も行きたいな。またね、なんかあんまり今年そんなに予定が遠くに行く予定が、ちょっと今思い浮かばないんですけれども、今年いろんなところに行けたらいいなと思ってますので、もしよろしければ皆さん来てほしいよという方いらしたら連絡ください。行きますので、ちょっとなんかあれですね、ちょっと外の音が聞こえてるかもしれませんけれども、あのよろしければね、ここに歌いに来てとかねあればね、ウクレレ片手にウクレレ片手に背負っていきますので、よかったら読んでください。どこへでも行きます。はい。さあ、今日はねテーマはハウオリ、訳すと幸せとかね、嬉しいとか楽しい、喜び、そんなタイトルにしてみました。そう、明けましておめでとうございますのハワイ語はハウオリマカヒキホーです。さあ皆さん言ってみましょう。せーの、ハウオリマカヒキホー。はい、言えました。ハウオリおめでとう、マカヒキが年で、ホウが新年の新しいということですね。新年おめでとうということです。ぜひぜひ皆さんね言ってみてください。そしてカオルさん、チャンネル登録7000人おめでとうございます。本当なってる？今なってますか？嘘。なんかね今日見たら6999人とかだったんですよね、確か。あと一人なのになとか思いながら見てたんですけど、嬉しい。7000になりました、やっと。でもなんかいろいろねすぐ減ったり増えたりするから分かんないけどね、でも7000っていう文字見ると嬉しいです。本当ありがとうございます。
頑張ります。動画も全然アップしてないんですけど、 YouTube ライブはやってるんですけどね、動画もね、はい、アップしていきたいなと思います。はい。ぜひ静岡県にも来てください。そうですね、今年はね行けたらいいなというね感じもありますので、企画がもしかしたらあるかもしれない。そしたらお知らせいたします。そしてマミさんも今年もお願いします。ハウオリマカヒホー、ハウオリホー。いちごさん省略してますね。マカヒキですね。マカヒキ。うん、はい。ありがとうございます。素敵な色の髪飾りドレス、綺麗なピンク。そう、お花とお揃いですね。これね、今日はお花をちょっと白いバラとね、赤いバラをね、2つと、すごいこれね、バラの香りめちゃくちゃいい香りがするんですよ。で、ちょっとお正月っぽく松と、これはあれですね。花餅ね、飾りちょっと早いんですかね、飾るの。花餅をちょっと飾ってみました。って触っちゃうと倒れるんだった。危ない危ない。はい。なので、たまたまねちょっと今日白とピンク、たまたまね今日このお花を買った後に気づいて、今日このドレス着ようと思ってて、これちょうどいいじゃんっていうね、偶然色が合いました。はい。ゆりさん、今年も国分寺のウクフェスにいらしてくださいね。だって、ありがとうございます。行けるといいな。私本当営業が苦手で営業できないから、口コミで皆さんよろしくお願いします。だって言ったりしてお願いいたします。さあ、皆さんもとちょっと楽しいね、新年の抱負なども語らいながらということで行きたいなと思っているんですけど、さあじゃあちょっと乾杯しましょうかね。まずね、はい、皆さん今年もよろしくお願いいたします。乾杯。さあ皆さん何飲んでますか？今日は私はお白湯でございます。お預けでございます。あまりね飲みすぎないようにねしないといけないですよね、ライブの前はね。じゃあ、ちょっとぼちぼちね歌っていこうかなと思います。じゃあ元気に、前半は特にですね今回ハウオリということで、歌の中にハウオリがどこかに入っているものをやっぱりまた探してみました。まずは代表曲、最近私がライブでよく歌っている幸せいっぱいピハハウオリお届けします。One, two, three, four, five なほへのあんなおにおいやらピハハオリ One, two, three, four, five なほへのあんなおにおいやらピハハオリベイベイの晴れ間ぬおふおふいからうれふわおいのなきにおいのいらいら One, two, three, four, five なほへのあんなおにおいやらいはおり One, two, three, four, five なほへのあんなおにおいやらいはおりベイベイの晴れ間ぬおふおふいからうれふわおいのなぎにおいのいらいら One, two, three, four, five なほへのあんなおにおいやらピハハオリ One, two, three, four, five なほへのあんなおにおいやらピハハオリおにおいやらピハハオリピハハオリハロー、ありがとうございます。はい。幸せいっぱい喜びで踊り出す晴れ間ぬは美しく装いレフアの葉で飾られる、そんなハッピーな歌でした。はい、
乾杯。なんか素敵なベルが今鳴ったどこからかはい、よろしくお願いします。乾杯。はい。シナモンちゃん。いや、ナイス国分寺の国フェスのスタッフの方が見てますよ今年も国フェスにぜひだって。はい、行きます。やったやった。嬉しい。バラもグリーンもアクアちゃんも可愛いだって。嬉しい。褒めっ子クラブですか褒めっ子クラブの会員の方ですかもう私大好き、褒めっ子クラブ。褒め合うのね、楽しいよね。はい、大川さん。酔わない梅酒で乾杯で乾杯。いいですね。ちょっとほろ酔いぐらいが楽しいね。はい、ゆみえさん、香りまかしほう。そう、元気が出る曲でお届けしました。スタートはね。楽しい曲ですね。はい、皆さん楽しい楽しいって言ってくれてる。なんかまたバンドでやると本当は楽しいんですよね。ベースもボンボン入ってね。ちょっと今一人で歌ってみましたけれども、これはおすすめでございます。じゃあ、ちょっとね告知もしてたかなと思うんですけど、本年のやっぱり初 YouTube ライブ YouTube ライブ始めだから、なんか日本語がおかしくなってきただからあれですね、新年の抱負を皆さんと語らうということで、やっぱりちょっとベタですけれども、今年の漢字一文字っていうのね、毎年ちょっと話題にはしているんですけれども、皆さん考えてますか？やっぱりやりますか？漢字一文字。もう決めてる人、よかったら皆さんの前で嫌かもしれないけど発表していただけたら嬉しいです。それでみんなでね、なるほどねなんて言いながらね、やりたいんですけど、どうですか？私もちょっと考えてみたんですけど、去年何だったっけ？忘れるんだよね結局忘れてるんだけど去年の私のね、なんか文字ね YouTube ライブで多分発表してるんですよ。あれだったかな、広いっていう文字だったかな、それと一昨年だったっけ誰も覚えてないですよねで、私ね今年はちょっとじっくりちょっと考えてみたんですね。で、なんか一文字って意外と難しくって、でもパッて浮かんだことがあって、なんか結構去年は忙しかったような気がするんですよね。ありがたいことにいろんなことをさせてもらって、今までの自分だったらちょっともう当てにもう追えないっていうか、もうキャパ超えてるんじゃないかなと思って、パニックになったり、ちょっとどうしようとか思ったりとか、ちょっと心配になっちゃうとか、そういうような感じの量のお仕事をねしている時期があって、でもなんかその時にねちょっと力が抜けたというかね、なんとなくちゃんとね、仕事はできるんですよね。できたんですよね。できなきゃいけないんですけども、でなんとかなるんだなっていうことをなんとなく思いました。で今年は、そういう例えばシチュエーションがまたあったとして、いろんなことが起こるとして、いいことも悪いことも、楽しい時もいろんなことあると思うんですけど、そういう時にも忙しくしてたりしてても、なんか自分の心は落ち着いていたいっていうふうに思ったんですよね。なんかグラウンディングしてたいみたいなね。それで一文字は安定の定定定めるっていうの、定っていう字ですね。定ね、心を常に定めて一つに集中して安定させる定という言葉がありますけども、それだなっていうふうに今思っています。さあ皆さんは何ですか？よかったら私言ったんで皆さんも言ってください書いてください。よかったらチャットに教えていただけたらいいな。ちょっとインスタにねさっき載せてみたりなんかしたんですけど、一文字何ですかみたいなね質問を、心ってね書いてくださった方がいて、心いいなと思って、それもね、何でもどんなことしてても心を入れてやるとか、ね、するとかね、行動するとかね、そういうふうに、いいですよね。そういうのもね、心を大事にするっていうのはね。はい、誰も答えてくれませんねじゃあ一曲歌ってますので、その間によかったらなんか書いてください。では続いての曲は
ハウオリがワードがどこかに入っていますので、ぜひ聴いてみてください。ライブで歌うのは多分2回目なんですけれども、ライマナという曲、ご存知でしょうか。ライマナ、何のことかなというと、人の名前ですね。宣教師で、ライマンさんという方がハワイ語でライマナさんという名前になるんですけども、ライマン牧師が子どもたちのためにね、お家を地元の子どもたちのためにお家を建てて、その建てたお家の名誉をたたえて作られた曲と言われています。美しいライマナの家、喜びで満たされた、友とくつろぐ粉の帯辺で、そんな、曲をお届けしてみようと思います。ちょっと1回ずつでちょっと短く歌ってしまいましたけれども、ライマナという曲をお届けいたしました。いかがでしょうか。ありがとうございます。タイヤやせいさんは、一文字教えてくださいましたね。食、食べる、食です。美味しいものを求めてあちこち行きます。いいですね、いいですね。すごい、さっき2キロ増えましたって言ってたのに、まだまだ食べていくというね。でも食べられるって、美味しいものを美味しいって言って食べられるのって幸せなことですよね、本当にね。私も大好き、食べるの大好きです。めちゃくちゃ食べます。拍手いっぱいありがとうございます。まいさんもありがとうございます。みわさんもありがとうございます。いちごさんありがとうございます。かずこさん、ふみちゃんありがとうございます。はい。ハウオリ分かりました？ハウオリね、結構出てきました。最後もね、褒めピハハウオリ。やっぱりピハハウオリ、さっきのね、同じ幸せいっぱいっていう言葉がね、同じように出てきてますね。大川さんは足、歩きたいです。散歩したり、いろいろ足で歩く。すごい健康にいいからいいですね。なんか皆さん結構現実的な足とか食とかいいですね。目標、とても素敵です。楽です。やすこさん、今年は楽しく過ごしたいと思います。いいですね。もうハッピーですね。最高です。なんかちょっとね、リラックスしてね、何でも楽しむっていうのは最高です。美和さん、ぶれない軸ですかね。いいですね、軸か。軸、私もちょっと近いかも、気持ち的には。
さっきのねこの手っていうのもなんかこう揺るがないでこうそこに心はとどまっているみたいなイメージでね私もいます。はい。正彦さん、小沢さん、アロハ、今年もよろしくお願いします。いつもありがとうございます。嬉しいです。さあ皆さんよかったらぜひ書き込んでいただければと思います。ちょっとお水いただきます。もうなんかね、おしゃべりしながら進んでいくので、皆さんのこのチャット型よりですので遠慮なく書き込んでいただけたら嬉しいです。さあ、じゃあ次々ちょっと歌っていこうかな。続いての曲はですねちょっとラブソングですね。クーイポオナオナという曲をお届けしてみようと思います。マディ・ラムさんの曲です。魅力的に香る私の恋人、あなたはいつも私の心の中に、あなたの優しい声で私は幸せな気持ちになります。そんな素敵な曲をお届けしようと思います。オナオナ歌ってみました。はあ、ちょっとぐるりょこあ、皆さんの続々の続々、続々って言ったら続ってモーさんが続という言葉が浮かびました。続って続でいいのこれ読み方。旅？違う旅じゃない目が悪い族だよねこれね。同じものを好きだと思う仲間たちとそういうのを大切にするっていうことですかね。属するの属っていうかなね。いいですねいいですね。みんななんか思い思いやらないことを皆さん考えるピラコさん踊る心躍る年にしたい。素敵いいですね。踊るっていうのももうさんつながっていく感じ。それも大事にしたい。私もとか言ってすぐ便乗しちゃうんでしょねえそれテーマですね。確かにね。小沢さん12月23日のトゥリーティタスが最高でした
そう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 、12月はねYouTube ライブの後いろいろありまして、皆さんと忘年会っていうのもね、アクアマーレ忘年会したりとか、あとはりょうけさんのウクレレスクールのコンサートにゲストで出させてもらったりとか、あとカイラニンさんのイベントで鎌倉プリンス、ホテルであれですね、メレフラクリスマス、ナーメレクリスマスっていうのか、それをやったんですけれども、ローナリムさんとか、あとカウマカイバさんとかねいらしてね、盛り上がったんですけれども、メレフラ大会なんですよ。のど自慢大会があって、で一応ね一般募集というかね、皆さん誰でもそこの参加者はのど自慢できるんですよね。5組ぐらいって言ったかな。であとね、そのプロ部門みたいのがあって、その当日出るミュージシャンと、あと MC のミオさんで出たりとかして、ナーレーのアキさんが出てね、で私もじゃあ盛り上げ隊として出ようということで歌ったんですけど、まあティタスのねレパートリーでこの間歌ったやつを歌ったんですけど、なんとね優勝しちゃったんですよね。なんか賞金みたいな、なんかもらいました。ありがとうございます。はい。美香ちゃんだ、ありがとう。あっという間ですよね。なんだかんだ。9連休 ?8 連休皆さんだった人もいるかもしれませんけど。明日から仕事。えー、あー、クラリネット始めた。楽。いいですね。そう。楽しむの楽しむ、楽しいの楽で。音楽の楽だよね。本当だね。すごい素敵です。応援してます。和子さんありがとうございます。はい、シャチレレさん、シャチレレさんだって。嬉しい、こんばんは。嬉しい、見ていただいて嬉しいです。なんかすごいたくさんいっぱい書き込みがね。さよさんもお会いしたいな、また今年。さあ、まいさん間に合ってよかった。今年もよろしくお願いします。ええもうこれは何？挑戦の挑か。私もなんかねスマホで今見てるから、ちっちゃくて文字が桃って聞こえ、桃に見えた。桃って何って思って今。今年の漢字桃ってなんだろうと思ったら、挑戦の挑だねですね。すごい。チャレンジいいですね。チャレンジしていきましょう。学の方多いかもね。この楽っていう字の心地よい音楽で安らかな年にしたいです。いいですね。レイレイさん。ゆう優しい気持ちでいたい。素敵。大事。どんな時もねちょっとカーってなってもね、そうだ、今年の漢字一文字だったって思い出してね。私も楽です。リラックスしていろいろ楽しみたい。皆さん結構そういうね共通の方もいらっしゃいますね。楽しい。続々皆さんライブ中書いていただけたらと思いますので、私歌ってる途中に思いついたら今考えてもいいですよ。ぜひ発表してください。でみんなでシェアして応援し合いましょう。さあ何曲歌ったっけな。3曲歌ったんだ。じゃあ次ちょっと対策なんですよね。どうしようかな、歌うの。なんか寒いな。手が冷たくなってきたな。これ衣装ね、意外とこうセーターとか着たかったんだけどなくてね、ちょっともうこれね、このなくってことはないんだけど、華やかに行こうと思いましてね、今年はね新年ライブだから我慢、おしゃれは我慢。独り言。じゃあ次はちょっとね難しいアレンジのですね曲なんですけれども、ウェルトンさんのねアレンジで有名になりましたね、クイーンズ・ジュビリーを歌ってみようと思います。クイーンズ・ジュビリーということで、どういう曲なのかと言いますと、1887年ですかね、イギリスのビクトリア女王様が在位50周年の記念式典というのを行ったんですね。でそこになんとハワイからリリオ・ガラニー女王様が
リリオカラニ様が列席しました。その時の喜び、その時の様子を歌にしたという曲になります。さあ歌ってみようかなと思います。ではクイーンズジュビリー聴いてください。マロピハモヨエネラにクイコカウラナナアイナパナカイヤカMaka hiki jumili ya koa koa nari ai moku apuni ke ao olo koa e ilani e birirani ua hui hui a me Hawaii e uhi mai kalani kona nani e ola ka moi ke akua e ola ka moi ke akua Mahalo piha moyo enelani kui
ありがとうございました。クイーンズジュビリーでした。ふうなんとか噛まずに歌えましたね。はい、リレオカラニ様のリレオカラニ嬢様が作った曲でした。素敵な曲です。ウェルトンさんのアレンジがまたね、とってもね素敵なんですよね。ありがとうございます。さあ皆さんとチャットを見ましょう。モンキーディスコさん、アロハ、ハウアリマカヒホー、ありがとうございます。今年もよろしくお願いします。ゆみえさん、喜びの木、仲間と喜び合える時間を過ごせるように。いいですね。素敵素敵。はい、ゆりさん、今年の漢字1文字、ダン、弾む、ウクレレを弾く、いいですね。これもいいですね。弾むっていうんですね。ウクレレのウクですね。あれ、ウクレレのウク、跳ねるのみ、いいですね。ウクレレのようにね、弾んでいくっていうんですね。いちごさん、旅、どこか遠くへ行きたい。あれ、この歌、どこか遠くへ行きたい。それ歌ごめん、わかんない。旅、いいですね。私も旅したいですよ。旅大好きです。ぜひ皆さん、今年、日本全国どちらへでも行きますので、とか言って、アピールアピール。ねえ。リーレイさん、この歌習いました。綺麗な曲だけど難しかったです。そうですよね。これね、歌うの結構難しいかもしれませんね。あとね、息継ぎがね結構少ない。バンプとかある曲じゃなくて、結構長くて、なんかあれここどこだっけってなるともう終わりみたいな流れるようにね歌う感じですかね。でもこれすごいいい曲ですよね。やっぱりフラのねリクエスト曲でもとても多い曲です。はい。熊谷さん、遅れたこんばんは。今ね皆さんの漢字一文字を発表し合ってます。よろしければご参加ください。としこさん、ありがとうございます。新春の羽織にふさわしい厳かな曲、素敵でした。はい、京子さん、京子さんもありがとうございます。綺麗な曲ね。はい、クイーンズジュビリーお届けしました。さあ、続いてそうね、クイーンズジュビリーにも「ハウオリオリ」ってね曲入ってましたね。ハウオリオリと、このフラが踊れる大役本にもね確か役載ってたと思うんですよね、神保さんのね。クイーンズジュビリーありましたはい、この「ハウオリオリエメペラオイニーヤ」っていうところね、ハウオリオリお喜びのエメペラはあれですね、国王エンペライニア、インドの国王出てきました。この祝祭に列席の国王たち、世界中から祝いたたえるためっていうねなってました。なんか神保さんの解説が。インドの国王は当時、イギリスの植民地なので、そのインドの国王は、そこには書いてないけれども、ここに書いてあります。ビクトリア女王のことです。ビクトリア女王のことだそう。インドの国王はビクトリア女王のことを言っているということですね。わかりました。今ちょっとなんか配信担当の神保さんの解説が今入りましたけれども、お喜びの国王インドのって書いてあるけれども、これは当時のインドはイギリスの統治下にあってね、ということですよね。だからそのインドの国王ってイコールエリザベス女王のことだっていうこと、ビクトリア女王っていうことだっていうことでした。なるほど。なかなかこう解説聞いてみないとって思うことってありますよね。すごい勉強になりました、皆さん。はい、ではじゃあ続いてもう4曲目5曲目歌っちゃおうかな。日本全国お会いしたい。ぜひぜひお会いしたいです。私も皆さんと。結構ねこの配信見てくださってここでコメントくださってる方と実際ライブでね
地方行ってお会いすることもありますので、結構会えた方がここにいっぱいいらっしゃって私も嬉しいんですけれども、今年どっか行けるかなまだ予定がいっぱい空いてますのでよろしくお願いいたしますとか言ってもうすごいアピールしてるんでさっきからね。じゃあ続いていきましょう。もう一曲歌ってみましょう。続いての曲も、お家の曲ですね。幸せというとキーワードでいろいろ探したら、ね、そういう曲多い。プアモナとかもね幸せなお家の歌でね、最後ピハハウオリっていう言葉出てくるんですけれども、この曲も続いて歌う曲も、出てくるかな。ハウオリ、あれ出てこないそれで検索したと思ったんだけどなあれです。褒めカパカという歌をね歌ってみようかなって思います。続いてもね幸せな曲ということでお届けしたいと思うんですけれども、作者のねマディ・ラムさんが長年住んだオアフ島の、カパカという場所、仲間たちと素敵に過ごしたそのカパカのお家のことを歌にしました。では歌ってみようかなと思います。褒めカパカでした。ありがとうございます。ねえ、本当素敵な曲がたくさんありますね。ちょっとなんか今日も初めて歌う曲とか久しぶりに歌う曲とかいっぱい集めております。ハウオリ出てきましたね。皆さん聞こえました？ハウオリの箇所。チロッと出てきたね。1234番だ。ナネアエハウオリっていうとこですね。出てきておりました。友達と楽しくくつろいでいるそんなねシーンです。はい、皆さんいっぱい拍手ありがとうございます。
エリさんありがとうございます。ポーちゃんありがとうございます。嬉しいです。ハウオリ。さあ今年の抱負漢字1文字大募集中でございます私はテイ書き初めとかしたかったんだけど全然余裕がなくて結構ね何気に新年は私はどう過ごしてたかっていうと、家族でね実家に帰ったりとかしてねおいっ子ちゃんめいっ子ちゃんとかと遊んだりとかできたんですけど、意外とこう隙間にいっぱいなんか宿題が溜まってまして今宿題を溜め込むタイプでなのでもう 3日からとか結構ガツガツ家で隙間時間に仕事をしていました録音したりしてましたありがとうございます。相変わらず素晴らしいだって嬉しいです。いや今井さんじゃないこれ今井さんじゃないそれ今井義彦さんじゃないありがとうございます。恥ずかしいありがとうございます。もう YouTube で誰が見てるかわからないからねドキドキしますね誰に見られてるかわからないでは、ちょっとねちょっとこのハワイアンソングずっとお届けしていたんですけれども、ちょっと雰囲気を変えまして、日本の名曲シリーズではないですけれども紅白歌合戦的な感じで日本の曲ね、日本語の歌をね曲歌ってみようかなと思うんです。で、この「ハウオリ幸せ」っていうタイトルを思いついた時に、最初にちょっとこの曲は歌ってみようかなって思って、選曲をしていたんですけれども、あんまり若い方というか意外と日本の方で若い方とか知らないのかもしれないんです。私も知らなかったんですけれども、ハワイではとてもよく知られている日系の方とかですね、そういう方たちにはこの曲歌うとみんな喜んでみんな一緒に歌ってくれる、そんな知られた曲です。ここに幸ありという曲なんですけれども、大津よし子さんが、彼女がハワイに行った時に歌って、それできっかけで多分広まっていったというね名曲なんですけれども、よかったら1番と3番歌ってみようと思うので一緒に歌える方は歌ってみてください。ここに幸あり。嵐も吹けば
ここに幸あり。ありがとうございました。白井さん、心に響く歌ですね。ありがとうございます。うっとりです。とっても素敵。和子さん。タイヤセルさん、聞いたことあります。ありますかね。なんかあれですかね、どなたかハワイアンの方、ハワイ語で訳して歌ってましたっけ。なんかそれを聞いたかな。母がこの曲好きでした。そうなんですね。ね、綺麗な曲ですよね。親戚のおじさんがいつも歌ってました。へえ、そうなんだ。リアルでね、皆さん歌ってる方もいらっしゃるんですね。バーバが好きだった。リさん、そうか。ねえ。ハワイの方と歌ってみたいですね、この曲ね。今度どこかで歌う機会があったらなんか歌えるといいななんて今ちらっと思いました。ありがとうございます。素晴らしい素敵な歌ですね。いい曲ですよね。昔踊りました。これはフラで踊られたんですかね。ね、優勝ですって何優勝何優勝、今年の抱負優勝ですって書いてある。岩井さん、どういうことそうだ、あったかいお湯を飲もう。左右ここにちょっとね、今日はね入れといたんだよね、ボトルにね。さあ皆さん、何飲んでますかちょっと注ぐ音がBGM マヒナスターズさんとか歌ってみたかなね。歌ってると思いますよ、きっとね。先輩たちが、ハワイアンのミュージシャンの方たち歌ってらっしゃると思います。フラで踊ったんですね。やっぱりね、なんか日本語ってやっぱり私たち日本人だからすごく入ってきますよね、歌詞が。言葉は一つ一つがね、やっぱりハワイ語はね、やっぱりなんかもうすごく勉強してもやっぱりなかなか言葉としてね、生きた言葉が、日本人は日本語が得意ですありがとうございます。素敵な歌声、優勝です歌声に優勝って言ってくれたんだ。ありがとうございます。嬉しい。乾杯あったかいお湯を飲むととても温まります。クアナトレスさんが歌ってたんだ。そうだ、それ聞いたかも。ハウオリのカウアっていう歌になってる。ハワイ語がついてるってことです。タイトルがついてるってことですね。ちょっと改めてまた聞いてみようかな。聞いてみたいです。それでちょっとカバーしてみようかな、ハワイ語でもねそっかそっか。では、じゃあもうちょっとだいぶね終盤に入りましたけれども日本語ついでに日本語シリーズ続いて、お届けしたいんですけれども、最近ちょっとライブでよく YouTube でも間に挟んでおります、このあれですね、フラが踊れる大役本の中の日本語で歌うシリーズ、フラレアさんにずっとね収録をさせてもらっているんですけれども、毎回ね新しい音源を録音させてもらっていて、でこの次のお届けする曲はね、カプアウイを歌ってみようと思うんですが、94号、フラレアの94号だから、これっていうか今持ってきたこれこれに入ってます。もしかして昔のも買えると思うのでね、もし気になったら。この頃はね確か付録 CD だったんですね。 CD がついてて、いろんな方の音源が入っていたんですけど、今はねダウンロードになったんで、ダウンロードのその袋閉じ袋閉じみたいなやつに多分ダウンロードのあれが入ってて、 QR コード入ってて、それをやると聞けるっていうやつになってるんですね。で今度はハウラレアさんはね、次号は99号になります。
1月の10日発売ということなんで、もうすぐですね、4日後ぐらいに発売になります。ぜひそちらの方には今回ケアロハをケアロハ入れてます。ケアロハだったよね。ケアロハを入れてます。もうケアロハって結構ラブソングでね、甘いラブソングなんで結構直訳の際どい歌詞を歌っておりますので、ぜひ皆さん買って聴いてみてください。表紙はロナリムさんの娘さんのベヒレイちゃんなので、ぜひぜひ買ってみてください。ありがとうございます。太田さん、恵子さんの日本語の歌大好きです。嬉しいです。じゃあ、次はそのカプアウイを、ハワイ語とその日本語っていう感じで交互に歌ってきますので、1番ハワイ語、1番日本語みたいな感じでね、こんな意味だったんだみたいに面白いかと思いますので、ぜひ聞いてみてください。とっても可愛いです。作者のねビナー・モスマンさんが可愛い自分の孫娘のために書いた曲なので、結構ね可愛い曲になってます。では聞いてみてください。カプアウイ。ありがとうございました。カプアウイお届けいたしました。ちょっとねおばあちゃんとかね言葉が出てくると可愛いですね。目はクリクリ愛らしいね、幸せ、見てるだけでも幸せ、もう可愛い可愛い、目に入れても痛くないってやつですね。そういう感じの、曲でした。はい。作者ビナ・モスマンって私さっき言っちゃったんですけど、バイナ・モスマンバイナ・モスマンさんと呼ぶんですね。はい、ありがとうございます。今ちょっとカンペが出ましたのではい、皆さん拍手ありがとうございます。ありがとうございましたさあ、ね、一応もうこれでほとんど終わりなんですけれども、恵子さんバージョン新鮮ですでこのねフラ踊る大役本の中にねこの役が載っていて、そのまんまを歌っておりますので、でそのまま踊っても振りは
変わらずに踊れるよっていうね、そんな本になってますので、皆さんよかったら聞いてみてください。見てみてください。本の方もチェックしてみてください。フラが踊れる大役本でございます。で、綺麗な歌声で癒される、嬉しいです。そう、歌い方もね、だから曲によってね、やっぱり声色っていうんですかね、変えますよね。ちょっと可愛く歌った方がいいよねとか、ソフトに歌った方がいいよね、力強くとか、ちょっと厳かにとか、やっぱりそうやってね、曲とか曲調とか歌詞の内容とかによってね、変えるといいかなと思って歌っています。さあ、ちょっと今後のね、2歳の孫娘に歌いたい。ぜひぜひぜひ。可愛い2歳だって。うん。今後の予定もちょっとお話しさせていただきます。今月はお知らせできるようなライブがちょうど近々で1月10日の金曜日にあるんですけれども、浦安のショーンズキッチンさんで、レストランっていうかね、食べながら見ていただくようなね、ちょっとアットホームな感じのライブなんですけども、なんともちょっと満席になってしまいました。かなりぎゅうぎゅうでぎゅうぎゅうに入れていただいているようなんですけども、満席でなんですね。ケイコ&ジンボで珍しく2人でやるんですけれども、2人のライブっていう感じ、ワンマンでやるライブなんですけれども、そちらはちょっとご案内がねもうできないんですけれども、で1月ねちょっとハワイに行く予定があります。それで、ハワイに行ってきますので、ちょっとその間はライブがないんですけれども、インスタライブはまたやろうかなと思ってまして、よろしければ私インスタグラムやってるので、ケイコ青アクアっていう多分名前検索していただくと出てくると思います。そちらの方によければフォローしていただいて、ライブ配信突然やると思います。よかったらリアルタイムでね見れる方はぜひ見ていただけたらなって思ってます。ただね、時差があるから前回も結構やったんですけど、自分がやりたいなって思って一番時間のある時間帯が結構みんなが寝てる時間だったりするので、どうかなっていう感じはあるんですけど、でもちょっと試しにやるかもしれません。ぜひぜひ。そう、ハワイ行くんです。インスタライブめっちゃ楽しい。楽しみです。本当嬉しい。カンペ黒いおじさんって言われてる。ね、そうなんです、そうなんです。はあ、そう YouTube はね配信がちょっとね難しいと思うんですよ。いろんな道具使っているからね。なのでちょっとインスタならねポチって自分一人でこうなんかスタンド持っていけばできるかなっていう感じで思っているので、よかったら見てください。で、帰ってきてですねすぐ2月の1日の土曜日に、これはエピックエンターテインメントさんというね主催なんですけれども、バレンタインコンサートというねフラのコンサートがあります。そちらの方でケイコウィズウルベヒで演奏することになっています。江戸川バレンタインコンサートっていう名前で、場所がタワーホール船堀大ホールになります。ここではねもう結構20曲ぐらい歌うことになっていますので、たっぷりと生演奏もお楽しみいただけると思います。よろしければチェックしてください。あとですね、最初もう2月をお知らせしちゃうんですけど、2月の26日だいぶ空きますね。水曜日にバードランドまたアロハナイトに出演することが決まりました。和栗由美子先生といつも一緒にねフラと一緒にお届けしてるんですけれども、そちらの方は今後チケットもう発売しているのかなしますので、ぜひそちら見に来ていただけたらとっても嬉しいです。はい。あと YouTube ライブ、この次回の YouTube ライブももう決めようということで、2月の7日といったら、私誕生日なんですけれどももうまたずうずうしく、バースデーライブを自分でやりますので、よかったらお時間のある方、金曜日なんですけれども夜8時から、見に来てください。2月7日です。よろしくお願いします。ハワイから楽しみにしてます。そう、千尋さんのところ、そう、ショーンズキッチン千尋さんのところでやります。
あとはねオンラインだと、オンラインレッスンを今年です。来年じゃない今年もやろうと思ってます。でいつからやるかというと3月に一応予定をしていますので、多分3月の頭ぐらいには告知が始まると思います。お申し込みがスタートすると思います。オンラインでこういったね今日歌ったようなハワイアンソングを歌いながら弾くのをマスターしようというねコースやりますので、よかったら待っててください。はい、誕生日そう誕生日一緒ですよね。タイヤやすいさんもね同じ誕生日の人がいる一緒によかったらお祝いしましょう。札幌にいる、札幌ですか。そっかそっか。そう皆さん覚えててくださいね。2月7日です。わーいわーいということで、今日も長々とお付き合いいただきましてありがとうございました。最後にもう一曲だけ歌って終わりにしようかなと思います。ちょっと待ってね。チューニングして、はい誕生日ライブみんな楽しみって言ってくれてる、嬉しい。絶対見に来てくださいねとかって怖い脅したりしてね、寂しいもんね。あらそうなんだ。白井さんもみんなで札幌にいるのなんですってそうなんだ。じゃあそうか、みんな見れないのか、残念だな飛行機の中なんだ。あらじゃあちょっとアーカイブでもいいのでよかったら見てくださいそっかそっかいいですね。皆さんお仲間でね、ハワイ好きの仲間でお出かけですね。すごいですよね。みんないろんなところに住んでてつながってね仲良くされててすごいなと思います。いつも私のことも応援していただいて本当ありがとうございますでは、次はねハウオリが入っていないんですけれども、なんか新年っていうなんとなくイメージで浮かんだ、マウイ島のハレアカラーの曲を歌ってお別れしたいと思います。マウイ島最高峰ハレアカラー、ね、ある朝ドライブをして美しい朝日を見たんだ。平和に包まれたハレアカラーで、そんな曲です。One summer morning, I took an early ride to watch the sunrise in the beautiful sky. As it was rising, the mountain called Haleakala. Haleakala, a beautiful mountain, stands all alone, so peaceful. One summer morning, I took an early ride to watch the sunrise in the beautiful sky. As it was rising, I could see all my dreams.
皆さんの夢が叶いますようにさあ今年の皆さんの抱負を聞きながらの、YouTube ライブでしたけれども、いかがだったでしょうか。本当に皆さんどうもありがとうございました。ね、本当に晴れやから行ってみたいってね、本当ですね。とても朝日がね昇るの綺麗ですよ。今日も素敵な演奏ありがとうございました。こちらこそありがとうございました。皆さん聞いていただいて本当に嬉しいです。そして本年もいろいろ頑張っていこうと思ってますので、 YouTube 配信も、変わらずやっていこうと思いますので、どうぞお付き合いよろしくお願いいたします。本年もよろしくお願いします。じゃあ、いつもの恒例のエアハグでお別れしたいと思います。皆さんマハロー、キュッキュッキュッありがとうございました。はい、素敵でした。幸せそうな歌ですね。ありがとうございます。ありがとうございました。ミッキーさんありがとうございます。さあすごいたくさんいろいろありがとうございます。皆さん、さよさんありがとうございます。嬉しいです。最後まで。はい。皆さんまた、2月の7日にぜひお会いしたいと思います。はい、和子さん素敵なライブでした。ありがとうございます。ハグハグ。はい、としこさん皆さん本当にありがとうございました。またねー。あういほー、ありがとうございました。マハロー。